ありがとうね。すいません。なんか写真よかったら送っといてよ。右旋回と左旋回だし、ボタン配置難しいですよ。はいはい。他にもした。バックはそもそもできないです。あ、バックいいっすね。なので旋回するかあ回ってくれる。